皆さんこんにちは。出演 X 坪内和夫と申します。これから日本ロック史上最大の伝説と呼ばれる裸のラリーズについて語っていこうと思います。私については概要欄をご覧になっていただけるとわかると思います。第15回1980年はスピードというテーマで裸のラリーズを掘り下げていきたいと思います。1980年8月に裸のラリーズは元村八部の山口不二夫さんが加入して最初のライブを行います。山口さんは1960年代のグループサウンズダイナマイツからキャリアをスタートさせ、ダイナマイツ解散後はチャーボーコと柴田和志さんと村八部を結成します。村八部の音楽はローリングストーンズの影響の大きいものだと思いますが、柴田さんの歌詞は非常に独自なもので、一節一節が一枚の絵のようにバッチリ決まっており、削ぎ落とされた言葉からはっきりと景色が浮かび、それは例えるなら赤塚不二夫さんの漫画のように非常に記号化されていながら直接感覚に訴える造形と言えます。ライブでは冒頭の1曲目増加の原野から大きくアレンジが変わっており、クラウドロック的ともいえるスピード感のあるリフに水谷さんと山口さんのギターが絡み合うエキサイティングな演奏と言って良いでしょう。この時の水谷さんのギターは空間を埋め尽くすように背後に配置されています。エコーをかけることによって音はやや背後に下がるものですが、この時は山口さんとキャラクターが被らないように配慮しているようにも感じられます。またボーカルには明確にエコーがかけられており、そこからもパンクロックからの影響が感じられます。ボーカルにエコーをかける処理は古くから行われていますが、その意味合いが変化したのはいわゆるサイケデリックロックの出現からになると思います。ドアーズのアルバムストレンジデイズは前作のシンプルなアレンジとは打って変わってシュシュのエフェクトが導入されていますが、特にタイトル曲ストレンジデイズにおけるジム・モリソンさんのボーカルにはエコーのほかワウワウもかけられています。あるいはビートルズのアルバムリボルバーにおけるトゥモローネバーノーズのジョン・レノンさんのボーカルはフェーズ処理が施されています。そもそもレノンさんがボーカルの録音に際して山の向こうから仙人が語りかけるような音といった無理難題に応えるためにエンジニアだったジェフ・エメリックさんが繰り出した苦肉の策だったようですが、こうしたボーカルエフェクトはそれ以降レノンさんのボーカルには不可欠になっていきます。このようなボーカルへのエフェクトはシンガーの神秘性を増す意味合いがありますが、ライブにおけるリアルタイムのボーカルのエコー処理はニューヨークのパンクバンドスーサイドのパフォーマンスから見て取れます。エコーをかけたマイクに向かってリアルタイムで歌ったり叫んだりするパフォーマンスはスーサイドの神秘性とカリスマ性に寄与していますし、エコーマシンの本質的な機能を捉えていると言えるでしょう。少し時間は前後しますが、1978年11月1日の裸のラリーズのコンサートで共演したのがフリクションというバンドです。フリクションはベースのレックさんがパンクムーブメントのただ中にある1976年にニューヨークでティーネージ・ジーザス・アンド・ジャークスというバンドに参加した後帰国し結成されました。当時のニューヨークにおいてはジャン・ミッシェル・バスキアさんに代表されるようなストリートから発生したアートと音楽が混然一体となり、それらは未文化にパフォーマンスとして提示されました。それらはいわゆるノーウェブという名前が付けられることになり、バスキアさんはその後ペインティングの世界で大成します。彼のドキュメンタリー映画バスキアのすべてなどを見るとわかるんですが、意味ありげな言葉で壁面を埋め尽くすことでストリートアートの世界でのしていくのがわかります。これは本当に言葉のキレがなければできない行為なので、下手に真似をすると大怪我をするので注意しましょう。そうしたパフォーマンスは彼の音楽表現の中でも現れているようで、ステージ上でも誰もが注目せざるを得ないような存在感があったということでしょう。またバスキアの絵画について少し言及しておけば、彼の作品はいくつに分割しても全てバスキアの作品として成立するということが言われています。先ほど述べた通り、彼のアーティストとしての出発点は路上の壁に文字を書くことでした。タイポグラフィーとして優れていたことは彼の作品が注目されるきっかけであったわけです。文字がその意味を超えて見る人間に訴えてくるとき、脳は初めに言語として、その後に意味内容以上の意味をその文字の羅列の向こうに見出します。ここにバスキアの作品の持つスピード感があります。日本におけるタイポグラフィーといえば書道ですが、現代において人気の高い書道家に井上雄一さんがいます。井上さんの作品は極めて高い圧力を持ち、体裁を整えた文字とは違い、その人の内面を表しているかのように見えるのが魅力の一つです。書道の鑑賞の仕方の一つに、まず全体を見て、その後一文字ずつ見ます。最後に一画一画を見ていきます。分割して鑑賞してもその作品を形作る細胞としての線が生命を持っているという意味ではバスキアの作品と共通する部分があります。
書道に関しては小川東秀さんという方の作品で雲という作品がありますが、この作品は文字が雲そのものを表しています。このように文字という記号が意味的な反乱を起こす状態は書道という美術の大きな魅力の一つであり、それは文字と意味内容のズレを統合しようとしながら永遠に統合できないことから生ずる感覚の痙攣あるいは明滅ということができるでしょう。音楽に話を戻しましょう。ノーウェーブはパンクロック的な過去の否定という出発点から始まりますが、その後の動きは例えばアートに進む人間もいるし、音楽の鍛錬によって音楽家として生きていくというような文化をしていきます。それらの原点は衝動であり、音を出すというのは赤ん坊が泣くのと同じように原初的な表現という意味で最も身近だったということだと思います。ここで重要なのは、音を出すという行為が音楽を演奏するという行為と若干のズレを起こしていることで、その時点で未文化な意味的な反乱を起こしています。フリクションに話を戻すと、1980年にパスというレーベルからファーストアルバム「圧力」が発表されます。この作品は坂本龍一さんがプロデュースしており、音像がそれまで発表されていたシングルと比較して非常に人工的です。特にドラムのミックスが非常に特徴的で、その頃のライブとして残されている 79ED ライブに現れているような生々しさを意識的に排除しようとしているようにも見受けられます。ライブと比較すると全く別物のように聞こえますが、録音物として長期間の鑑賞に頼るという意味ではこれが一つの正解であると思います。歌詞は日本語と英語のちゃんぽんですが、アルバムリリース以前に発表された輝きのタイトルに表れているように、そもそも日本語としての意味性から自由な音としてのアルファベットを当てはめており、ある種シュルリアリスティックな効果を生んでいます。また常松正俊さんのギター、例えば東京ロッカーズというコンピレーションアルバムの1曲目、背中のコードという曲におけるフランジャーをかけたスライドギターの質感などは、そのノイズそのものの持ち合わせているスピード感をバンドアンサンブルによって浮かび上がらせています。このパスというレーベルは明確な音の思考があり、フリクションの他にもスロビング・グリッスルのリリースやコニー・プランクのプロデュースでフューさんの作品をリリースしたりと、ニューウェーブやインダストリアル的な音がこの時代の都市の音像であると主張しているようにも感じられます。このパスレーベルでもう一つ言及しておきたいのが群青画クレヨンです。このバンドの音楽は形容が難しいですが、一つ断言できることは音に抜群にスピード感があるということです。私の個人的な経験ですが、このバンドの解散ライブで共演しました。共演したすぐ後に名義だけを変えた新プロジェクトを発表していましたけど、この時の組原さんのギターはリバースディレイを使ってピッキングの瞬間には音が出ず、その少し後に音が出るような仕掛けになっており、そこで音の塊をフリージャズ的に繰り出すんですが、そのうちに発せられた音が演奏する前にすでに鳴っているような強烈な覚醒感を起こします。音が体の動きよりも前になり、それに肉体が追随するように脳が誤解するんですね。後にも先にもああいうパフォーマンスは見たことがありません。パンクロックの出現による副次的な生産物として直接的に感覚に到達するスピードを多くのバンドが目指し始めたということが言えるでしょう。同時期の文脈を踏まえた鑑賞、例えば大竹栄一さんのようにいくつもの引用のレイヤーによって謎解きを楽しむような遮奪な表現とは対極にありますから、これは音楽の聴き手の分離が始まっていると言えます。パンクロック以後、過去を否定したパンク自体が過去になった後は、ミュージシャンがこぞって新しいものをロックのフォーマットの中に組み込もうとするわけです。そこで例えばコニー・プランクやカンなどのクラウドロックや現代音楽的なインダストリアルノイズが発見され、ニューウェーブと名付けられる音楽において、それが無機質な未来の音のように響くという効果によって再生産されることになります。後にこのような無機質な音像も洗練化、大衆化されていくことになりますが、この時点では確かに新しいものとして鳴り響いていました。1980年、スピードでした。1980年の裸のラリーズにおける山口不二夫さんの加入は、リズムギターとリードギター両方を弾きこなせる人間が加入することによって、水谷さん自身は役割からより自由に聴き手に直接到達するスピードを求めたからだと考えられ、それはニューウェーブの台頭による一連の流れに呼応していると思います。そしてニューウェーブによってより一般化した大衆音楽におけるノイズというものは、その不定形性、意味的な反乱を脳が処理する際に生ずる痙攣的あるいは明滅的な効果を持っています。
そうした痙攣から来るスピード感は、例えばバスキアや書道を鑑賞した際に生ずる効果と同様であるということができるでしょう。つまり速さを感じさせるために本当に速くすることより脳を誤解させることが効果的であるということです。そしてこのスピードという概念は巨大化していく東京などの大都市の人々の暮らしやトレンドとも呼応しており、裸のラリーズもまた速度に対してのアプローチを始めたということができるでしょう。次回1981点は対立というテーマで語っていきたいと思います。気に入りましたらチャンネル登録やいいねをいただけると大変に励みになります。どうぞよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。坪内和夫でした。